マジでどうしようどうしようどうしよう今来たよ来たくねえでも運転手のことにしてなやべえやべえ遅れたら本当に上司に怒られちゃうよ上司に怒られちゃうよやばい職場に迷惑かけちゃうでも学校行かなくてもいいかどうしようかな行かないといけないし学校行かないとすいませんやべやべやべお母さんにお父さんに怒られた誰かに怒られてしまった